私は現在100万円貯金というものをやっていまして、だいたい月に1回ぐらいですね、今月はいくら貯金をしますというような形で、報告をしているんですけれども、今回もですね、7月分の生活費をまとめたので、いくら貯金をするのか、報告をしていきたいと思います。7月の生活費はいつもと同じような感じでした。若干外食は増えたんですけれども、その分スーパーに買い物に行かなくなったので、食費はですね、増えたりはしていない状態です。で、今回ですね、その中でも一番大きな買い物としてはですね、Kindle を買ったんですよね。こちらの Kindle を買ったんですけれども、この Kindle がですね、Amazon のセールみたいなのをやっていて、ちょっと安くなっていたんですけれども、6000円台で買いました。結構この Kindle も最新のタブレットとかだと数万円とか結構値段がするんですよね。で、大体私は本をですね、1ヶ月に1冊か、2冊ぐらい読む時もあるんですけれども、月に980円で、本が読み放題というサービスに、入っているんですけれども、最初はですね、2ヶ月ぐらいは99円で読み放題だったかな。すごくお得ですし、毎月980円で本が読み放題っていうのは本当に素晴らしいなと思って、久しぶりにいい買い物したなというふうに思っています。で、100万円貯金の方なんですけれども、前回までで68万円貯めることができました。で、今回ですね、いくら貯金をするのかというと、こちらが前回まで貯めた分ですね。68万円この中に貯まっています。で、今回はですね、7万円貯金したいと思います。で、今回7万円を追加しますので、全部で75万円まで、貯金をすることができました。あ、すいません。